You know that I need a man. そうだよね。ありがとうございます。皆さんのおかげです。よかったら明日も来て。So
はい、こんにちは、長野インターネットフープと申します。こんにちは。こんばんはですね。もうこんばんはですね。本当だ。ただいま長野県はドスベリーカフェ長野市に来ております。はい、今ライブが終わりました。はい、自己紹介をお願いします。はい、吉村ひとみと言います。シンガーソングライターをしております。であと、ラップスティールギターという楽器を弾いたりしているギタリストです。はい、ギタリスト。はい、なんかいろんなところを回って歩いてるっていうふうにお聞きしたんですけども。そうですね。はい、はい、以前も確かこちらね、長野インターネット放送さんにね、取材していただいて、あれからだいぶ経つんですけど、あれからもね、もう5年経ちますよね。もうずっと変わらず年間100本ぐらい、まあ、コロナの前ですけどね。はい、でちょっとコロナ落ち着いたので、今回落ち着いてから初めてのツアーで、今日最終日でした。あ、はい、最終日になるんですか。はい、そうです。まあ、ちょっと変わったギターをやっていらっしゃると思うんですけども、はい、うん、あれはなんていうギターなんですか。あれは膝に乗せるギターはラップスティールギターっていうんですけど、その中でもエレキのものとアコースティックのものがあって、はいはい、私は基本はアコースティックのラップスティールギターを弾いている、うん、そうです。きっかけは何だったんでしょうか。きっかけはもともとラップスティールの前にスライドギターといって、普通のギターにガラスの瓶をはめて弦をこう滑らせる奏法なんですけど、楽器っていうより。その奏法をしてて、でも同じようなこの流れの こっちの膝に乗せるタイプのものがあるなって思ってて、たまたま同じ私名古屋の杉野信さんっていうラップスティールプレイヤーの方がいて、その方をたまたま見た時にめちゃくちゃ聞いたことない音だったので、めちゃくちゃ衝撃を受けて、ライブ終わってすぐ杉野さんに声をかけて、それ欲しいんですけどみたいな。でちょっと弾き方を教えてもらって、 このスタイルからこっちになるだけだったので、割とすぐ入っていけて、うんうん、それを初めて見たのは何歳ぐらいなんですか。26歳ぐらいですね。26でラップスティールを始めたので。それまでは普通のギターだった。それまでは、そうですね、普通のギターでスライドギターをしてたっていう。あ、スライドギターはしてた。スライドギターはもう19歳ぐらいから、はい、してます。なるほど。これからもしギターを やりたいっていう人がいたら、うん、はい、どうすればいいんでしょうかね。あ、連絡くれれば全然私でよければスライドギターとかラップスティールは全然。じゃあリモートで、はい、あ、全然多分やったことないけどできるんじゃないですかね。この曲はどういうジャンルになるんでしょうかね。ジャンルとしては、はい、私的には、フォークロックですかね。うん、でも、うん、ロックが、まあ、根元にありながら、でもポップスも多分以前はそこまでポップスの要素はなかったかなと思うんですけど、ポップの要素もありつつっていう感じですね。うん、5、6年前にお会いした時は、うん、はい、なんかまた雰囲気が違ったんですけども。そうですよね。あれからどうでしょうかね。何か変わったことっていうのはあるんでしょうか。うん、でもやっぱり今言ったみたいに、割と日本語で歌詞を書くようになって、はいはいはい、で、そうだな、ポップスな曲もなんかその書こうと思って書いてるわけではなくて、そういう曲を書くようにやっぱり日本語で歌詞を書くことになっていったりして、うんうん、あと日本語のカバーも増えたりして、うん、そうですね、やっぱそういうところが一番変わったかなと思いますね。うん、まあシンガーソングライターっていうことなんで、うん、はい、作詞作曲をされるわけですよね。はい、曲っていうのはどんな時にできるんでしょうか。本当にいろいろなんですけど、もうずっと1週間ぐらいもう踏ん張って踏ん張って書く時もありますし、はい、突然歩いてたらやっぱりふっとメロディー浮かんできたり、そうするともうすぐ携帯でボイスメモで撮ったりとか、多分そういう方多いかと思うんですけど、結構まあ私の場合だとオープンチューニング、いろんなチューニングで演奏するので、なんか家でちょっと違うチューニングやってみようと遊んでるうちに、あ、このメロディーいいなってできたりとか、チューニングからアイディアをいただいたりとか、そういうこともありますね。うん、今出ました、はい、オープンチューニングってどういうことなんですか。オープンチューニングって普通こう1弦から6弦までをジャラーンって弾くと、はいはい、D の例えばレの和音、 D の和音が鳴るときはオープン D チューニングとか、そういう形ですね。うん、もうすぐその、はい、手で押さえなくても。そうです、開放弦だけは鳴らして D の音が鳴るとか、うん、A が鳴ればオープン A だったりとか、うん、なるほど、組み合わせはね、いろいろあるんですけど、まあ、持ち歌というか、うんうん、何曲ぐらいあるんでしょうね。
持ち歌うんと数えたことない、カバーだけで200はありますね。もう多分もっと増えてると思います。今もうずっとコロナになってからどんどんカバー曲増えてるんで、そうですね、オリジナルは今どれぐらいあるんだろう、どれぐらいあるのかな、50ぐらいかと思うんですけど。そんなにあるんですね、はい、ずっともうアルバム作る、いつでも2枚3枚ぐらい作れるぐらいは、はい、ずっと今ストックしてあります、オリジナル曲。まあ、今までここ1、2年、はい、コロナでだいぶこう活動が自粛されてたと思うんですけども、うんうん、はい、どんなことされてたんですか、その間は。あ、もう本当に曲作り、曲作りが一番ですね、とか、あと配信も、するようになったり、うん、あ、そう、インスタライブで毎週月曜日の夜10時に、はいはい、やってるので、はい、もうずっとこれは多分しばらくコロナがね落ち着いてもやっていこうかなと思ってます、うん、なるほど、うん、そういったリモートやなんかも利用しながら、うん、そうですね、うん、もうだいぶ慣れました。最初はねちょっと慣れなかったですけど、うん、いろんな反応がどうでしょうかね、うん、そういうのは。あ、すごいありますね。特にインスタライブは、割と女性の方とかが見てくれるので、うん、普段ライブ割と男性の方が多かったりしてるんですけど、女性の方に見ていただく機会が増えたかなと思ってすっごく嬉しいです、はい、なるほど。今後どんな風な予定でやったんでしょうか。今後は、この後また11月13日に、下北沢ラウンというお店でライブがあって、うん、それ以降も、ずっと仙台だったり茨城だったり、あとは前橋も行きますし、はい、結構甲府にも行きます。そうでした、甲府に行きます。山梨県甲府で桜庭カフェさんでライブします、はい、今後どこか長野に来るとかそういうことは予定はないんですか。長野は今はのところ来年ですかね、はい、うん、来年の、うん、やっぱちょっと雪とかもね心配なんで、うん、春以降にまた諏訪の焼き鳥&ブルーズ代々とか、うん、はいはい、あとこのねローズベリーカフェさんとかでもまたライブさせてもらいたいなと思ってます。またツアーができて嬉しいので、いろいろ回って皆さんに会いに行きたいなと思ってます。ぜひ頑張っていただきたいと思います、はい、ありがとうございました。今日はありがとうございました。どうもありがとうございました。